どうも皆さんこんにちは、リリースタイルのリリーです。はい、スタイルです。今日もやっていきましょうか。よろしくお願いします。今日は第3回モード編ですよね。はい、前回デスマッチフロントラインと来て、はい、次はあれですよ、あれどこ見たらいいんだ、ちょっと待って、ドミネーション、そうドミネーションなんやけど、あ、これ消せばいいんだ。そうそう、ドミネーションですね。この ABC って書いてるやつ、これルール知ってる？なんか一回ぐらいしかあんまやってないから。なんか、うん、陣地取り的なやつっていう記憶はあるけど、あんまり本当に一回しかしたことないのよく分かってないです。ですよね。ドミネートっていうのが支配するっていうことなんですよね。ええー、かっこいい。あ、それから来てるね、このドミネーション。すごい。なんですよ。で、あ、そうだ。まあ、陣取り合戦なんですけど、A、B、C ってこれ書いてるじゃないですか。はい、3拠点あるんですよ。はい、で、5対5で、この旗を取りに行くんですけど、このエリアに数秒間行ったら、自分の陣地みたいになる。時間経過で。で、そのポイントがあって、その100ポイントを稼ぐと、まあ終了みたいな。これ、キル数じゃないの？今回。うん。そう。目標のスコアに早く達した方が勝ちみたいな。うん。だから。ちょっとわかんない。やってみたいです。そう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 。でもめっちゃ難しい、難しい、めちゃくちゃ難しいってわけじゃないんやけど、単純に殺せばいいっていう問題じゃないんで、なんて言うんやろ、チームデスマッチと比べたらかなり連携が必要にはなってくるよね。うん、5人でバラバラに A、B、C それぞれに行ってもたら、他に敵おったらもう集中攻撃受けて無理ってなるし。あ、うん。サイバーハンターって拠点取るやつって、そうそうそう、周りとか、ゲームを理解してる方は本当に勝てなかった、うん、そうそうそう。だから、似てんのかな？うん。いかに味方を守りとか協力し上げながらやる感じ？はい。っていうのが自由になってくるんかな？なるほど。うん。っていうことですよ。なるほど。うん。やってみます？うん。そう。で、トータルで結局200ポイントを稼ぐ必要があるのね。100ポイントを1回取った時点で陣地が交代になるんですよ。ABC の陣地あるでしょ？はい。それが一旦リセットされる。うん。で、もうトータルで200ポイントを稼いだとき、あるいは、その、旗日本を確保している時間が長いチーム、AB だったら AB の時間が長いチームが勝つみたいな。そんなルールらしいです。らしいですよ。本当にあんまりよくわかんない。でしょうね。まぁ、ちょっとやってみて、お見せしますよ。これかなり難しい。え？ちょ、これ振りすぎでしょ。なんで？ちょ、待って、しかも、もうめっちゃ、なにこれ？どういう現象？2対5かと思ったけど。それでやったらいいってこと？え、2対5はきつない。じゃあ俺守るわ。あ、1人入ってきてる。あ、マジで？ほっとかな、これ。うわ、マジ殺された、マジかよ。え、これなんでなん、ほんまに。あ、殺された、やばいよな。今 C だけ取った。テイクダウン、リローディング、カバー、取らなきゃいけないわけね。そういうことやな。どうする、どっちだよ。 B だな。これそれこそ連携 B 行こうか、近いから。これひどくないですか。うん、人が、どこ行く？あの、一番近いところ、C を。まず C を取って。あ、これ、100やな、標的。50で一回変わる感じ。さっき200言うたな。え？あ、うま。待ち伏せしとったんや、こいつら。なんか、あかんわ、電波めっちゃ悪い、なんか。ちょっと待って。ちょっと待って、同じところも行っていく。うわぁ。あかんわ。ちょっと待って、待って、待って。うーわ。これきついな。勝てない、なんかめっちゃ強い。
りあえず B を攻略しよう。あの、C を制圧されてます。うわ、殺された。マジか。C 制圧されてる？俺らのマジで。今取り返してるけど、B がも取られてるもんなの。無理や。復活したところから動けない。ついなこれ。俺ら二人しかいなくね。うん。いじめやん。これはちょっとこういうこともあるんですね。うん。誰これやる。これ。ちょっときつかったな。ちょっときつい。一ラウンド目でちゃんと下人数でやりたい。うん、確かに。これランクとか下がるんかな、あんな中途半端なあれで。え、これランクなっちゃったっけ。いや、違う。いや、分かんない。ちゃうかね。で、これ重要なのが、ランクマッチもこれのドミネーションっていうのがあるんですよね。うん、まあ今僕まだロックされてるから、無理なんですけど、レベルが到達して。ちょっと本物のドミネーションの面白さを皆さんに伝えましょう。買ったことないから僕。これ。勝てる気がせんな。とりあえずでもやっぱ連携は大事かもしれない。せやな。バラバラ動いてもらえるし。どこの拠点を取っていくのか。うん。いや、やっぱまず自分らに近いところはまず押さえておきたいな。うん。うん。そっからスマッシュ持ってくるもんな。オッケー。ちゃんと55、うん、いるね。もうこれだけでも安心した。ダメーション。とりあえずじゃあ A かな。 A を取って、次プリマッチ中。あ、 A を取って次 B やな。OK。 A からの B ね。 A から B 承知。あ、これ初めて聞いた。マップって拡大できるんですか。え、嘘、どうやって。いやいや、これいや、この俺ずっとこれで見てたから。ああ、そういうこと？うん。よくだよ。全然知らなかった。いや、B 取るとき。よくよくよく。B 行くよ。行っちゃうよ、B。あ、やれた、俺。はい、やれた。ヒントやばいな。これ B か。メッセーやな、B。エネミーダウン！ B 向かってる。あ、やべ、A 行かれてる。どうした？あ、マジか。大丈夫。マジむずいな、みんながどこにおるか見たくない。あー、よくよく、あ、え、ここなの。え、これ、な、人数が多く一緒にいた方がいいから早く。なるほど、うん、いいよ、OK。 ここで、A とか、今日マンゴーとか A を取り、マンゴーとか、そやな。どうする。人数とりあえず守るか。うん。C はどれ？え、2でいる？どこにいる？有名な。あ、いるんだけど。あ、できるね。ちょっとこれさ。あれだしたこう。チェンジマック。ちょっと後ろされた。あ。カブミリロージン。いや、これでもちょっと地形を理解しないとダメだ。確かに。全然わかんない。A 取られてる。俺 A 取り返した。あ、マジで取り返してるところ。あの、A にいたやつ殺して今、A を取りました。これじゃあ、守ってるから B を。知りました。ナイパーエレミネ
Eliminated! Oh, nice. Yeah. Yeah. Give up. Losing Alpha. B を死守するなんとか。C を抜く？いや、A は今。A 行った方がいいんかな。うん。負けかった。そうそうそう。ちょっとむずいな。むずいね、これは。で、かつ、これ100やから2回戦を制さないといけないから。とりあえず C やな。とりあえずまずは C。これやっぱみんなで連携取りたい。うん。他の人はどっち行ってるの？B取った。あ、やべ、A 取ったけど来た敵が。やべ。C 取られてるよ。C じゃ俺倒すわ。エネミーダウン。カブミリロード。C は、OK。C の敵殺した。まず、C を守ってるだけだ。C でしょ。あと A。どうするか。めっちゃバックすればいいのか。このスキルめっちゃ使えるのか。確かに。エネミーダウン。わかりにくいかもな。あ、爆弾されたわ。やべ。やべよ。え、シーム取れた。あ、やばいやばいやばい。やべえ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 。やばいね、これは。一流ジャムか、ほんとに。UAV online. Capturing Alpha. Capturing C. We're capturing B. B は今のところ大丈夫そう。Captured Alpha. We captured Bravo. Target down. Losing Alpha. Reloading. Cover me. Losing A. あとやばいやばいな。OK. C 殺した。Losing Alpha. We're capturing C. Reloading. Cover me.UAV spotted. We lost Alpha. We captured C. あと4だ。They're hurting. Keep fighting. We're capturing A. K. 適当に敵殺してた。OK。K. 勝った。って感じっすね。うるいね。連携単純な殺し合いっていうよりは、ちょっと、なんか、頭使った戦い方をしないといけないから。仲間がいると面白いかもしれない。うん、確かにな。なかなか、なんか、ゲーム性は、うん。面白いし。うん。なんか、ランクマッチとかでマジで盛り上がりそうだな。うん。なんか、クランとか、対抗とかでさ。イライラする可能性があるかな。喧嘩になるかもな。ほんまに殺せないかもしれない。うん。確かに。ミッションアカンプリッシュ。まあ、とりあえずよかったな。一緒か誰のかと思ってた。初めて。うん。できました。うん、よかったよかった。まあ、こんな感じですね、ドミネーションは。まあ、ちょっと、僕らもまだそんなやったことないから、これに関してはもっとな、戦略だったりとか、そうですね。うん。攻略的なことを考えてる。そうやね。うん。だから、まあ、ぜひね、一緒にやってもらえるような仲間とかも募集してるんで。そうですね。うん。ということで。とりあえず今回はドミネーションのご紹介でした。ご視聴ありがとうございました。はい、チャンネル登録、いいねボタン、コメントぜひぜひよろしくお願いします。お願いします。さあ次の動画でお会いしましょう。さよなら。